聞いてくれよ。何よ。ギターをさ欲しいんすよ。あ、なんかこの間見に行ってなかった？この間見に行ってん。でそれで見に行ったんだけど、ギター屋さんに行ったらさ、だいたいギターがわーってなーってありますね、壁に飾ってあったり、うん、そしたらだいたいこう試し弾きってのをさせてくれるわけよ。でそれで若い兄ちゃんにね、はいはい、あのすいませんちょっとこういうエレアコが欲しいんですけどみたいな感じで聞いたら、はいはいはい、あすいませんじゃあ担当がいるんで変わりますねっつって、うん、で来たおじさんっていうのが結構ねごついの、髪の毛がもう白髪で、はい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 、オールバックでダンディーで、で眉毛がねとにかくねめっちゃふさっとしてるの。あでなんかこう山みたいにこう釣、はいはい、り上がってて、なんかもう今俺岡田真澄で想像してる。あ岡田真澄さんみたいな感じ、はいはい、うわーってやってきて、うわめっちゃアコギ詳しそうみたいな、はいはいはい、でそれで大体これぐらいの予算で、うん、でエレアコ探してるんですけど、はいはいはい、何かいいのありますかねって言ったら、うん、そしたらこれですかね、貫禄十分、貫禄十分これがいいですって言われて、でそれでえなんかどれも可愛いなってなって、はいはいはい、見た目がすごい良くて、あこれどんな音するんですかねって言ったの、ちょっと待ってくださいつってこうやってパッと取って、で奥の方に思想部屋があるわけ、あはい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 、じゃあそこにおかけくださいつってこれこう座ったの、そしたらおじさんがあのこう台があってなんか足置きみたいな台に、うん、そこでこう足置いてじゃーんルルルルすごいもうすごいテクニック、はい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 、ルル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 ブラン、まあこんな感じですねって戻そうとするとあのすいませんって言ったら、あちょっと待ってください、もう一本テイラーっていうギターがあるんですって言われて、ちょっと有名な、うん、あの豊かな音を出せるギターって、はいはい、俺でも知ってます、名前ぐらい、あまじですか、有名なやつがあるんですけど、うわやばーって思って、これはですねすごい温かみのある音でございまして、また台の上に、ね、足を置いてブルンブルンすごいテクニックねすごいテクニックじゃんドンドコンババババ、はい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 、ドンドコンドコンドラーンってやって、うわ すごいですねって言ったら、まあこれはこういう音を出せるんですけどねつってまた戻してくる一切弾かしてくれないの俺なかなか言いづらくて、であらかた6本くらい弾いてもらって6本弾いてくれて、で以上の中からまあ選んでいただく形になるんですけどって言われて、うーんやっぱり自分の手の馴染みとそうそう、で俺次の予定があって、あえそうっすね、じゃあこれ日本人の指にあったこれちょっと弾いてみていいですか、弾く、あそうですよねって言いました、二人してもゲラゲラ笑って、それでオタクとしては信用できるんだよな、そうそう、でその岡田真澄さんに似てる人がちょっともう恥ずかしくなっちゃって、はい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 、いや本当お恥ずかしいって言いながらこうギター渡してくれたんだけど、で弾いて結局買わなかったんだけど、その日はあのクロマティ高校とかアフロ田中のギャグのノリだなあマジで、あでも次買いに行くときはそこもまた行こうかなと思って、そういう店員さんいるとさそこ行きたいなってなっちゃうよね、なるなるなる、やっぱ買い物楽しいはいいしな、そうだね、なんかいっぺんさ君と秋葉原のスイッチは行かなかった、行ったよ、なんかさ要はジョーさんってよくさ、うん、豊かに創作活動をするためのライフハックみたいなのを俺に言ってきては、女おめえのプラシェボだけだよみたいな感じで切り捨てていくじゃん、切り捨てるね、そん中でもほらジョーさんが言ってくれたあのスイッチ、要は物理スイッチよ、あの発射スイッチであるとか、うん、オフのスイッチとかを買ってでうん、仕事する時にそれをオンにして心的に入れるのいいよみたいなことを言われた時にそれはマジでいいかもしれんって俺もなってなんかちょっとパブロフの犬的なものを利用したやつね、でスイッチってどこで買えばいいんだってから、うん、いや秋葉の路地裏の怪しい電気屋とか行けばどっかにあるだろっつって2人でね、そう2人で入ってあの店員さんに俺がさせんスイッチくださいって言ったらスイッチだとしたらヨドバシカメラさんとかの方が任天堂じゃないです、あのカチカチのスイッチです、えって言われたよね、しかもその時期だからもうスイッチ結構出てすぐとかだったから今そのスイッチ求めるやついるみたいなでしかも全然見つかんなくてなんかいろんな店聞いても、ね、いやうちに置いてないですね、4店舗ぐらい回って5店舗目ぐらいのよくわかんないなんかまた電気入ってすいませんスイッチ欲しいんですけど、スイッチつって、ああだったらねここを出て右に曲がった奥のところの店がいいよって言われて、いやこれあれやん RPG やんと思って、うん、4人話しかけたら5人目の店員が教えてくれるってこれイベント進行フラッグだと思ってって言ったらめっちゃスイッチあって、壁中スイッチだった、壁中スイッチで未だに家にありますよ、僕はあの要は自爆スイッチ型の一回カバー開けて押すやつです、うん、
あの時さ、なんかめっちゃ楽しかった覚えがある。めちゃくちゃ楽しかったし、だからその後、喫茶店行って2人で食べてたけど、俺ずっとカチカチやってた。カチカチやってたね。これはいいぞっつって。スイッチってなんか押したくなるんだけど、押す機会ないじゃん。いやでも男の子だから我々は。うん。いやだから本当はね、うん、自作 PC できるなら、俺起動スイッチめちゃくちゃつけたい。あ、わかる。あのスイッチポチじゃなくて、じゃなくて、カチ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 。ガコ。それさ最後の B だけしか作動しないし、それだけ。あと店スイッチ全部。だからその店員さんもきっとよ、うん、ずっと男の子なのよ。そっか、ギター弾くって。いやでもその男の子のロマンに触れて私は楽しかったですけど。いやいい、やっぱそういうのでね、活性化していかんといけないから。そうだね、男のロマンよ。スイッチをどんどん押してってね。押していこう、押していこう。動画をご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録してくれなきゃ食べちゃうぞ。